佐渡行ってきますね。待ってね。ありがとうございます。佐渡アウトドア TV、はい、第3回になります、はい。このプレオープンから約1週間10日経ちましたね。あ、そうですね。11日のプレオープンから早いんだか遅いんだか、それ以上経ったんだ。どっちなんだ。10日ですか。10日なんですね。10日、うん、で私たち今回ので佐渡来るのが今回の企画では3回目、うん、はい、3週目、はい。今週の映像はどんなになってますか。冬に合わせた新入荷をね、いろいろご紹介してるんで、たった10日間でもう新しいものが入ってきてるんですね、うん、もちろんです。はい、ウエストの新潟の松田です。佐渡アウトドアベースの石井です。こんにちは。こんにちは。今週、オープンから2週目経ちまして、新商品をお持ちしました。ありがとうございます、はい。でちょっとこちらをね紹介していきますので、ぜひご覧ください。まずですね、まあ、冬といえばの防寒シューズ、これね神っていうのなので、メイドインカナダです。おー、カナダ。でこの札にもあるんですけども、マイナス40度まで対応する防寒シューズ、長靴ですね。長靴タイプの防寒シューズですね。分厚いインナーがあるので、まあ、寒いところ、まあ、底冷えもしにくい長靴になってます。これはサイズ限定されますけども、持ってきましたので。ありがとうございます、はい。シンプルなブラックでとてもかっこいいです。そうですね。パニックのハンターが、税込み 12,100円です。はい、じゃあ続きまして、これもね残ってます。大特価佐渡アウトドアベース限定のヒートンブロスのハイブリッドダウン。ハイブリッドダウン、こちら1000フィルパワーと化繊の、混合した中綿ですね。めちゃくちゃあったかいです。これもまだ残ってます。これはお早めに。私も買いましたが、めちゃくちゃあったかいです。店長も買いました。愛用してます。はい、続いてこちらがレディースのフリースジャケットですね。モンベルのシャミースジャケット、定番のフリースジャケットなんですけど、ちょっとまあマイクロフリースを使った薄手のタイプで、うん、まあ、冬のねインナーとか、まあ部屋に入った時の、まあ、あの普段使いというか、すごく調子がいい。でも着心地が良さそうな、うん、柔らかいですよね、はい。これ2色入ってます。こちらの色もとても綺麗ですね。お値段が5,500円、税込みです。こっちのね黄色もいい色ですよね、うん、とても綺麗な発色だと思いますね、はい。続いてですね、ちょっと細かいものなんですけども、チャムスのステッカー類、うん、ちょっとお持ちしましたんで、これねいろんな種類持ってきたんですよ。かなりこことこの辺、うん、これ一番大きいチャムスのステッカーですね、うん。ちなみにこれペンギンじゃないんですよ。え、そうなんですか。チャムスのこのこれペンギンに間違えられるんですけど、これカツオドリっていう違う鳥なんですよ、これは飛べる鳥なんですよ。おー、はい、そうなんですね。豆知識です。あとこの辺とね、コインケースですね。こうやって開ける、手で開けてジッパーとかないやつですね、ボタンとか簡単な小銭入れ、うん、なんかこれも使い勝手良さそうですね。いろんな携帯とかね、うん、いろんな使えます。これなんて僕あんまり見たことないようなチャムスの雰囲気ですね、はい。まあ、こんなステッカーも充実しましたんで、ぜひご覧ください。はい、続いてね、これキッズのアウターですね、名前がサーマラップウォームパーカーっていう、モンベルのキッズの中綿商品です。ダウンじゃなくて、なのでご家庭でも洗えますし、まあ、使い勝手がいい中綿商品ですね。で子どもの服って、まあ、フードがあると、まあ、便利なんですけど、危ないっていう場面もあるんですよ。なのでこれボタンですぐパチパチと取れる、フードが取れるタイプですね。便利ですね、はい。あったかい中綿の、中綿ジャケットが8580円になってます。サイズがですね130と140を持ちてます。小学校中学年ぐらいですかね、小学校低学年から中学年ぐらいですかね。あ、これ発色のいい赤ですね。揃ってます。ぜひご試着などお待ちしております。で細かい向こう、これがテーブルです。ごめん、はい。続いてね、こちらゴーグルを持ちました。ゴーグルが、いろんな種類あるんですけども、今石井店長が持ってるのがグラスインタイプといって、僕みたいにあのメガネの
方がそのままつけられるタイプですね、このと、こちらがライトウェイトアルパインゴーグル、普通のゴーグルも用意してるんですけども、それのねこれライトウェイト軽いやつです。軽い、はい、ちょっと薄くてね、つけ心地がすごく軽いタイプ。あ、つけ心地も変わってきますか、うん、そうですね。でどれも1万円切ってるので非常に安いです。お買い得ですね、うん、そしてサングラスもね3種類ぐらい持ってきてます。この辺はトレイルグラス、ワイドレンズでちょっとワイド版ですね、この横幅が広いタイプ、こちらを3種類。あとですね、やっぱり私がメガネしてるせいか分かりませんが、メガネをつけたまま、サングラスクリップオンといってこう引っ掛けるタイプですね、ここにくっつけてこうカチャッと普段のメガネの上につけられる、うん、そうつけられるタイプですね。これも2種類ありますね。はい、あと最後ですね、これモンベルのバックパックいろいろ持ってきまして、特にこれなんですけども、名前がね、グラナイトパック30ってやつで、これ普通のトレッキングバッグって防水のものがなくて、はい、うちにも売ってますけども、カバーをねつけれますけど、これねちょっと面白くて、ちょっと開けてみますか。開けてこの黄色いインナーがあるんですけども、はい、これねちょっと取り外す、こうマジックテープでこうくっついてます。この黄色い袋が防水なんですね。これ袋状になってるんで取れます。内側で防水をするタイプなんですよ、はい、でカバーしちゃうとこういうポケット使えないんですけど、まあ、タック自体この中には濡らしたくないものを使えば、うんうん、こういうところも使えるようになるんで、これはこれで便利ですね。だから濡らしたくないものだけここに入れて、そうですそうです、取り出したいものはその他のところにって、ね、そうですね。だから防水性求める方は結構これおすすめです。グラナイトパック30が 16,060 円ですね、はい、あと、まあ、オープンしてからバックパック結構人気だったので、今回ねモンベルのパックを、まあ、先ほども含めて3種類お持ちしました。でもう一つがこれね、まあ、名前も分かりやすいハイキングパック、まあ、ド定番のデイパックですけども、両脇にメッシュポケットありますし、まあ、普通にねジッパーのタイプなんで、まあ、このぐらい普通の日帰り登山でしたら十分な大きさですね。こういうポケットも細かいですし、こうインナーのメッシュポケットがあったりとか、まあ、使い勝手のいいシンプルなパックです。これが2色、ネイビーとグリーンですね、2色あります。お値段が7800円、2色あります。おすすめです。続いて一番ちょっとねお手軽なタイプですね、ちっちゃくなります。あー、こんなに小さくなるんですか。そう、このぐらいのもうちっちゃい手のひらサイズになるみたいな、ね、うん、中のねポケットにこう収まるようになってまして、これはまあ旅行とかまさにここで旅する途中にパックが必要だって時に、これを折りたたんでちっちゃくなった状態で持って必要な時に取り出してもらう、はい、あ、セカンドバッグ的な形で使えるってことですね、うん、そうですね、まあ、これね非常にまあパッドとかない普通の袋状態ですけども、まあバックパックの作りになっているので、まあ、担げる状態、はい、エコバッグみたいなのとね手使っちゃいますけども、リュックタイプで、まあ、軽量なパックになってます。これが3色あって、3300円、プラス税、まあ、お安いです。そうですね、はい、色はね黒ネイビーとこのグリーンですね。パックが充実しましたのでぜひご覧ください。ちょっと細かいですけど帽子類もうちょっと充実しました。これもモンベルの商品で、プラスしまして、お値段ねこれ見てください、安いですよ、1676円、はい、でこっちのボンボンついたタイプも、3520円、かわいいですよね。これメンズレディース特にないので、ああ、そうなんですね、うん、まあ、色もねちょっと考えて耳までかぶせられるよ、女性でも男性でもっていうような色を用意しました。ありがとうございます、はい、っていうような、品揃えですね。細かいところ子供の耳当てとか
これね可愛いですね。これめちゃめちゃ可愛い。で耳ねあの隠すとすごく暖かくなるんで、うん、結構重要アイテムなんですよ。いや、うん、とかあとフリスビー遊ぶ道具ですね。シャムスのフリスビーなんかも、入荷しました。ぜひね、冬を楽しめるアイテム、うん、意識して揃えましたのでぜひ遊びに来てください。お待ちしております。はい、では今週の入荷情報でした。ぜひ遊びに来てください。